はい、哲也です。今日は中国人研究員を逮捕、スパイ防止法の成立を急げというテーマでお話ししてみたいと思います。昨日おとといとね、この2日間にわたって百田新党に期待する、15の重要政策という話をしてきましたね。この全部実行してくれというわけにはいかないかもしれませんけども、この中のね、本当3つでも4つでもね、実現すれば日本は大きく変わると思いますよ。その中の一つに LGBT の次が憲法改正、その次ぐらいでしたかね、スパイ防止法の成立というのを挙げました。でこれね、本当日本にとっては喫緊の課題なんですよね。日本は技術大国だと言われてきたんですけども、今やねそれももう今は昔みたいになってきてますね。だんだんその技術力が相対的に低下してきていると、世界の中での地位がね、徐々にこう、凋落というのかな、下がってきてる感じなんですよね。でそんな中でまだまだ日本に優位性のある技術というのはあるんですけど、その面に関してもですね、スパイとかね、いわゆるこの、情報漏洩とかいうようなことで、盗まれてるというケースが結構多いんですよね。このようなニュースが飛び込んできました。これTBS ニュースディグの記事なんですけど、中国人研究員による先端技術の情報漏洩事件で、漏洩先の中国企業が中国で特許を申請していたことが分かりました、ね、産業技術総合研究所の主任研究員ケン・コウドウ容疑者59歳は2018年4月フッ素化合物の合成に関する先端技術の情報を化学製品を製造する中国の会社にメールで送信し、漏洩した疑いが持たれています。その後の捜査関係者への取材で、中国企業がデータを受信したおよそ1週間後に、同様の情報で中国で特許を申請し、2年後に取得していたことが分かりましたということなんですね。日本から盗んだ情報を中国で特許申請して、中国はそれ盗んだ情報だからダメだろうじゃなくていいよということでね、結局特許が認められたということなんですね。警視庁はデータが転用された可能性があるとみて詳しく調べていますということなんですけれども、このね、情報が盗まれるだけじゃなくて、盗まれるだけでもひどいんですけどね、特許まで取得されてるんですよ、ね、この特許ってのは分かりますよね。例えば日本人が発明したとしますよね。だから特許申請する権利があるわけですよね。ところが中国人の中国人が持ち帰ってというか情報漏洩して、そしてそれをもとに中国で特許を申請すればですね、どのような経緯で取得したものであるにかかわらずね認められてしまうということですよ。そうするとどうなるかというとね、日本人および日本企業は中国でその製品を作ったり、販売したりするときには中国側に特許料を払わなきゃいけない。自分たちが開発し発明した技術であってもですね、日本人あるいは日本企業が特許料を支払わないとビジネスができないということになるんですよね。こんな間抜けな話どこにありますかという話なんですけどね。はい、これに関してね、智恵子永山さんという方がね、インフルエンサーの方がこのように書いてます。ひどいよ中国人研究員、日本の産総研で復活化合物合成の先端技術情報を下向き矢印、中国の化学製品会社にメール送信で漏洩、下向き矢印、その中国企業はメール受信1週間後に下向き矢印、漏洩内容と同様の内容で中国で特許申請そして取得、泥棒ばかりしている国は科学技術の発展はないと思うというふうに書いてますね。泥棒ばかりしている国は科学技術の発展はないということになればいいんですけどね、これ中国っていうのはね、今ね、科学技術に莫大な予算を投資してるんですよね。うろ覚えでちょっと言うのはあれなんだけど、なんかの記事で僕読んだ時に、科学技術予算日本のね7倍ぐらいあったんじゃないかと思うんですよ、その時の印象ではね。アメリカがね日本の 4,5 倍でね、アメリカよりもね科学技術予算を、はるかに大きな科学技術予算を投入してるんですよ。だから自前技術もどんどん開発しているし、なおかつね、今度は盗めるところは盗もうみたいな、
ね、まあ、あの日本人の発想とね、まあ、外国人、まあ、中国人だけじゃなくて外国、まあ、これ外国っていうふうにまたジッパー人からげにしてはいけないんですけども、まあ、ある国、日本じゃない国においてはですね、こういう発想があるんですよ。めちゃくちゃ努力して手に入れるのと、努力しないで同じものを手に入れる、どっちがいいってこう聞くじゃないですか。日本人はやっぱりね、まっすぐ努力して取得する方ね、その成果を得るのが素晴らしいと思うと言うでしょう。ところが外国人そうじゃない人多いですよ。いや、簡単に手に入るのはそっちの方が良くないみたいな、はい、その辺が日本と違うんですよね。日本人はなんか真面目で、ね、まっすぐこうひたむきに頑張って、そしてなんかいいものをゲットする、それが素晴らしいんだと思ってでしょ。まあ、まあ中国人だけじゃないでしょうけどね、まあ外国の人の中にはね、いやいや、そんな努力しなくて入るんだったら努力しなくて入った方がよくないみたいな、はい、そういう発想なんですよね。で、今中国人の日本製品に対するねイメージも少しずつ変わりつつあると思います。先日ね、留学生の人と僕ちょっと話す機会があって話したんですけれどもね、最近日本製品に対する印象どうですかって言ったら、やっぱり日本製というのはまだ未だにね中国ではブランドですよと、まあそれはただ一般製品に関してはそうということであって、高度な製品になると日本製品が一番いいとは思ってない人が多いですねと、ね、むしろ中国製の方が、ものによってはね中国製の方がいいというふうにイメージが随分変わってきてますよみたいなお話をしてたんですよね。だからまあ中国製だからもうダメだろうみたいなね時代でもなくなってる。つまり科学技術に関しては中国は相当ね力を入れて、ある意味で日本を抜いてる部分もかなりあるんじゃないかなと思います。で、僕は昨日百田新党に期待する15の政策の中のね一番最後15番目にですね、科学技術予算の大幅拡大というかな、そういうことを提言しましたよね。今のままじゃダメです。今の3倍4倍とやっぱりやらなきゃいけないんじゃないかと思うんですよね。これ投資ですからね、その時の支出がどうのこうの言ってる場合じゃなくて投資なんで、もっと大胆に国の経済と軍事力を、ね、高めるためには科学技術が最も重要なわけです。そこに力を入れなきゃいけないと思うんですよね。科研費なんかももう科学技術の分野にもっと比重を移すべきだと、僕は思っています。ただ科学技術をどんどん開発するだけではダメなんですよね。それを盗まれないようにしないといけないじゃないですか。そのあたりが日本はね、まあなんというのかな、脇山というのかね、なんとも言えないこの日本らしいね、なんかおバカさん的なところがありますよね。はい、門田隆二郎さんが千恵子永山さんのツイート、このようにリツイートしました。高市早苗氏の経済安保改革には時間の余裕がない。国防7大学の教授の中国人が産総研に入り込み、フッ素化合物合成の先端技術にアプローチできること自体が世界の非常識。そうですね、国防7大学というのは要するに人民解放軍のために研究している大学ですよね。研究教育している大学ですよね。そこから国家情報法のある中国の研究員を日本の国立の、まあ、こういうね産業技術総合研究所みたいな立派なところで受け入れるっていうんですよ。どういうことなんでしょうね。中国の化学製品会社にメールで伝え、1週間後にはその企業が中国で特許を申請し取得する早業、ビジネス共有なんて夢見る方がおかしいというふうに指摘していますね。はい、僕はこの門田さんのリツイートに対してさらにこのようにリツイートしました。中国人研究者が日本で得た先端技術の情報を中国のメーカーにメールで伝え特許まで取得、中国政府から表彰を受けた、この表彰を受けたというね報道もあるんですけど、習近平国家主席と、まあ、ニコニコ笑って握手する、ね、写真まで公開されたという話なんですよ。そもそも国家情報法のある中国の、しかも国防7大学の教授を産業技術総合研究所が受け入れた時点でアウトだろう。相変わらず性善説、脇山、学習できないという三拍子揃った日本ということで、痛烈に僕は批判したんですね。さて、じゃあ中国はこの逮捕の事件についてどのように受け止めてるんでしょうか。はい、こんな記事があります。これは NHK ですね。先端技術の情報を漏洩したとして産業技術総合研究所の中国籍の研究員が日本で逮捕されたことについて、
中国外務省は日本側に重大な懸念を伝えたと強調しました。反省してるんじゃなくて懸念を伝えたんですね。はい。国立研究開発法人産業技術総合研究所の上級主任研究員で中国籍の権恒道容疑者59歳は、自身が研究するフッ素加工物に関する先端技術の情報を中国の化学製品の製造会社にメールで送って漏洩したとして不正競争防止法違反の疑いで逮捕されました。不正競争防止法でもこれを逮捕することができるということなんでしょうけどね。それについて中国外務省のモーネー報道官は19日の記者会見で国営メディアの質問に答え、関連する報道を非常に注視しているとした上で、外交ルートを通じて日本側に重大な懸念を伝えたと強調しましたね。懸念を伝えたということは要は不服を申し立てたということとイコールですよね。つまり自分たちが被害者だとも受け止められるような発言ですよね。そして、中国国民の合法的な権益を適切に守るよう求めるとともに、日本側は法治と市場経済、そして公平な競争の原則を尊重し、は日本側、ちょ、もう一回見ますね。日本側は法治と市場経済、そして公平な競争の原則を尊重し、あれ両国の科学技術の交流と協力にとって、良い環境を作り出すよう望むと述べましたと。はいね、自分たちは被害を受けてるんだという被害者ポジションに立ってますよね。はい、僕はこのようにリツイートしました。中国外務省のモーネー報道官、中国国民の合法的な権益を適切に守るよう求めるとともに、日本側は法治と市場経済、そして公平な競争の原則を尊重し、両国の科学技術の協力と交流にとって良い環境を作り出すよう望む。はい、僕はこれについてこのようにリアクションしました。中国と日本を入れ替えてそっくりそのままお返しします、ね、今の言葉、このモーネーさんの言ってるこの言葉ね、中国国民のじゃなくて日本国民のですよね。これはアステラス製薬の人なんかも逮捕されたじゃないですか。日本国民の合法的な権益を適切に守るよう求めるとともに、中国側は法治と市場経済、そして公平な競争の原則を尊重し、とこういうふうにですね、改めていただきたいなというふうに思うんです。まあ、いずれにせよですね、僕は日本はやらなきゃいけないことは、まず日本の経済と軍事的な力をですね、軍事力を高めるためにですね、まあ、科学技術に関してもっと予算配分をしてですね、しっかりと取り組んでいくということが必要だということと、それと同時にですね、これはまあ攻めですけども、守りとしてですね、しっかりとスパイ防止法だとかね、経済安全保障促進法だとか、こういった法律、まだセキュリティクリアランスもね、盛り込まれてませんけれども、そういうものを本当にさっさと通すべきだと思うんですよ。まあ、岸田内閣はね、なぜか有害無益というか百害あって一利なしの LGBT 法案をね、必死になってもう本当に、強引かつ拙速に通しましたけどね。その後で女性のスペースを守るためのなんか議員連盟ができたとかね、なんか言ってますけども、そんな作らなきゃいけないぐらいだったら、ちゃんともうちょっと本当に真剣にこの法律の問題点をなくすように修正するとか、そういうことをやるべきだったんじゃないですかね。時間かけてこんなものはあんまり急がなくてよかったんですよ。しかし急がなきゃいけない法律がありますよ。これスパイ防止法だとか、さっき言ったセキュリティクリアランスとかね、そういった点、あるいはガッツ協定の見直しとか、まあ、僕は百田新党に求める政策としていろいろ挙げましたけども、急がなきゃいけないことは急がない、ちんたらちんたらして急がない、ね、憲法改正だってそうでしょ。憲法早く変えなきゃいけない、台湾有事がいつ起こるか分からないという状況になっているのに、ちんたらちんたらやってますよね。しかし通さなくていい LGBT 法案、もう必死になって形相を変えて、ね、血相を変えて通そうとするというね、もう本当になんか本末転倒、優先順位も何も分かってないような感じなんですけども、まあ、こういう日本をぜひ本当に変えて、我々ね、星の人間たちがですね、本当に真剣になって変えていかなきゃいけないと思うんですよね。百田新党に期待するとともにですね、皆さん一緒にまた頑張っていきましょう。あなたはどうお考えでしょうか。ではまた。 Good luck。 目覚めよ日本人。今回のようなお話に興味のある方はぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。